ゲゲゲゲゲゲポテト猫がダメで、皆さんこんにちは。今日はパソコン、パソコン、コメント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 したいと思います。したいと思います。はい、ということで今日はゆねちゃんとここちゃんにコメント返信をしてもらいたいと思います。イエーイいつもはコメント返信はゆねここチャンネルは基本的にパパがして、ママのチャンネルはママがしています。それをゆねちゃんとここちゃんにお手伝いしてもらいたいと思います。イエーイコメント返信したい人、はい、それでは早速コメント返信していきまーしょー。すぐコメントしていきまーしょーだけそうです。今日はこの TikTok でバズった2歳児が歌う癖が強い歌メドレーのコメントに返信していきたいと思います。まずは一番上にあるこのコメントに返信をお願いします。打ってください。お OK OK、それではこんな感じで打ってくれました。ゆうちゃん、これなんて書いてるの？これなんて書いた？飛行機とお船屋さんが書いてるのそうなの？分かった、じゃあこれ返信しておきます。じゃあ続いてみーさんにコメントを打ってみましょう。はい、じゃあ2人も打ってください。カタカタしてOK、 はい、じゃあこれは何て書きましたか？これは飛行機とお部屋さんが書いてんのまさかの同じだった同じだった。あやちゃんさんがゆねちゃんのお歌上手だし癖強めなのがたまらなく面白い。犬のおまわりさんが迷子で通じたのはびっくりしたって書いてるびっくりしたんだってどう？嬉しい。じゃあ、あやちゃんさんにコメント返信打ちましょう。そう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 、ここちゃんもここら辺押してもらう。 OK、 はい、じゃあゆねちゃん、これは何て書きましたか？これは飛行機と同じ滑り台で書いてるの滑り台飛行機と同じ滑り台で書いてるのそうなの？じゃあこれを返信しておきます。 OK、 フィルバンビさんからゆねちゃんの歌い方可愛すぎるってコメント来てるよ。可愛すぎる、可愛すぎるだって照れるね。じゃあコメント書いておこうか。コメント書いて、なんて書く、なんて書く、コメント、コメントはジュリアンって書いてる。なに、ジュリアン、ジュリアン、ジュリアンって書くのジュリアンって書くの。オッケー、じゃあパパが書いておくね。ジュリアン、ジュリアンじゃないの、ジュリアンでいい、ジュリアンでいい。じゃあ送っておきます。これジュリアン、のりこさんのコメントで、でんでん虫のゆねちゃんバージョン好きすぎるって。でんでん虫嬉しい。じゃあコメントなんて書く？ゆね、ゆねって書く、ゆねって返信する。 OK、 じゃあゆねって書くね、パパが代わりに。ゆね、ね、ね、じゃあゆねで送っておきます。食べたい栗まんじゅうさんから、カモメの水平さんが最高でした。だって、よかったね。ね、食べたい、クリアさん食べたい逆に食べたい、クリアさん食べたい。これもコメント返していきましょう。なんてコメントする？いいね、すごいね、なんかサインして回ってるみたいじゃあ、いいねって返して送っておきます。うん、うん、 M さんから、でんでん虫、最後のごちそうさまが好きですってコメント来てる。最後、ごちそうさまが好きなんだってじゃあ、これコメントしていこう。なんて書く？お山って書いて、お山って書く？OK、
じゃあ、おーやーま、Mさんには、お山と書いて送っておきます。おもがすきさんがママさんの上手、パパさんの字幕まで含めてワンコーラスなんだよなって言ってるよ。なんて書く？高校。高校って書く？オッケー、じゃあ高校って書いてよ。高校じゃあ、桃が好きさんには高校って返しておきます。前田健太さんがゆねちゃんアレンジお上手って書いてるよ、ここちゃん。ゆねちゃん、じゃあここちゃん打ってみる？やってみたかった。はい、じゃあここちゃんこっち打ってごらん。カチカチして、カチカチしてごらん。じゃあゆねちゃん、コメントなんて書く？ゆねゆねって書く？じゃあゆねで書いておきます。 OK、 じゃあこんなところにしておきましょう。はい、ということで今日はコメント返信をしました。みーちゃんどうでしたか？楽しかった。楽しかった。どうだ？おっとしです。楽しかった。あー、よかった。じゃあまた今度コメント返信しようね。下文字などこともやってますので、よかったら一緒に見てみてください。せーの、